さあ続きまして、ゼロワンプロジェクトニュース。5月予防の話してきましたけどね、うん、6月はいよいよゼロワンプロジェクトの本題でございます。ゼロワンプロジェクトって何とかね、うん、どんな風に参加するのとか、聞いてくれるようになった、うん、聞いてくれるあ、違う、ごめんごめん、聞いてくれるようになった嬉しい、はい、うん、ね、さあそれでそんな話を、していきたいと思いますが、今日は予告編、うん、ね、ちょっと短めに行きますが、実は最近ね、うん、私、まあ、こういうラジオでの発信の活動もしていたり、ボランティアをしてるっていうことをいろんな人が知ってくれて、リッチーナさん、こんなことしてる人がいるんですっていうことを教えてくれたの、いい感じ、ね、うん、で今たまたま我が家にいるおじいさんのコウタくんね、コウちゃん、じいちゃんね、あの家族の皆さん募集中ですのでかわいいよ、はい、ちょっとじいさんですけど、はい、頑固ですけどね、お迎えしたい方がいらっしゃったリッチーナまでどうぞ。はい、でその子をね、うん、募集してるっていうのを、まあ、ブログなんかで発信してるんだけど、うんうんうん、イラストレーターの方でね、うん、今度改めてまたちゃんと紹介しますけれど、うんうん、そういう、レインボードッグたちのね、うんうん、イラストを描いて、うん、プロフィールを書いてでくれるの、こんなねイラストにしてデータでくださるんですよ、それがすごく可愛いの、そう、お見せしますね、今日持ってきてないからすごい持ってくるよね、今日横行けた、自慢しに来ただけだから感じ悪いでね、やっぱり可愛くすごく見えて、でワンポイント的にね、こう特徴とか性格とか書いてあるとすごく分かりやすくって、あ、こういうなんか伝え方もあるんだなって、どうですかって言われたから、もうぜひ書いてって言って、あ、じゃあさ、うん、であの指切り現場のあれの時さ、うん、一緒にやってもらおうよ、いいですよね、ちょっとお話ししてみますね、ここ連れてきて、ここで話まとめるからやっぱり私もピンときちゃったんですよ、どうぞゲストでって、みんなまでは言わないでどうぞって言って、ね、そうだって言うからだからね、あのその方ももちろんロックオーナーで、うん、あの、まあ、最近ワンちゃんなくされたりしてね、うん、でも自分たち、自分がこうできることで何か、うん、レインボードッグたちの応援ができればということで、うん、そんなことをね個人的に続けてくださってる方、うん、世の中におそらくまだまだいらっしゃるね、そうですよ、ワンちゃんが大好き、それで合格ですから、ね、だからそんな方々を本当につなぐ、そうそうそう、ね、一つにこうつないでいく場所に、うん、ゼロワンプロジェクトもなるといいなと思っていて、なるんです、うん、していきましょう、はいはいはい、遅れますながらお尻の思いを止めたミッチーナがお届けしました、はい、6月はそんなことでお楽しみにしてくださいね、はい、ゼロワンプロジェクトニュースでした。